始まりましたワンキャリ企業ラボ。この番組はさまざまな企業を徹底的に分析し魅力に迫っていく番組です。今回の企業さんは京セラさんです。野球好きとしては京セラドームを思い浮かべてしまうんですけれども本当に大きい企業さんですので今日はどんな話が聞けるのか楽しみです。では改めまして今回のゲストをご紹介します。京セラから時吉さんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。時吉さんどうでしょう、今のお気持ちは、はい、いやちょっと緊張してますが魅力を伝えられたらと思います。はい、ぜひたっぷりとお話しいただければと思います。さてここからはさらにいろいろと深掘って聞いていきたいと思います。まずは今回のトークテーマから見ていきましょう。こちらです。はい、5つの質問をご用意いたしましたので1つずつ時吉さんにお話を伺っていきます。では1つ目の質問に行きましょう。こちら、世界トップシェアを誇る秘訣は何でしょうか、ということで、ファインセラミックの技術が非常に強みで世界のトップシェアを誇ってらっしゃるということですが、この秘密、秘訣をぜひ教えてください。はい、ありがとうございます。もちろん技術が一つ一つ細かくこういう技術がすごいとかっていうのもあるんですけれども、はい、まあ、それだけじゃなくて、うん、こう製販会ですね、こう製造、あとは営業がこうお客様に物を届けるとか、あと開発っていうところがこう一体となってこうお客様のこう要求、ご要求に対してこう真摯に一つ一つ向き合ってきたっていうところが、やっぱりこう京セラさんならこれやってくれるんじゃないかとか、そういうお客様からのこう信頼にもつながっているのかなという部分があるので、まあ、それをこう一つ一つこう地道に積み重ねてきたっていうところも、まあ、このトップシェアにつながっているんじゃないかなっていうふうに思います。そこからで多角的な事業展開、はい、それは何か背景があったんですか。そうですね、はい、先ほどこう稲森の言葉というか、人から決してできないことをこう積極的にこうやってきたっていうのを積み重ねてきてるんですけれども、まあ、やっぱりこう世の中のためになるのであれば、こうどんなに困難であってもこう京セラをやっていきたいという思いがやっぱりあるので、まあ、そうした思いをベースにこういろんなことにこうチャレンジをしてきたっていうところかなと思います。こう生み出せるのはやっぱりそういったマインドが一番大事っていうところをお考えなんですかね。そうですね、はい、やっぱり京セラが今持ってる技術でできることっていうのはたくさんあるとも思いますけど、そのまずはこうやってみたいなっていう思いが、はい、こう一つあって、はいはい、そこに対してこうじゃあどうすればできるのかなって考える方がやっぱりうちの社員は強いかなと思うので、そうしたマインドはやっぱり大切にしてるかなと思いますね。そうなんですね。ちょっと先ほどの世界トップシェアのお話に少し戻るんですが、はい、その京セラの技術力っていうところで特化してお話しいただくと何がすごいと思いますか。そうですね、はい、京セラの技術力一つ一つの高さっていうところももちろんですし、やっぱり多角的に事業をやっていて、うん、いろんな技術があるのでそれをこう、まあ、掛け合わせたりとか、全然分野が違ってもこれとこれを掛け合わせて新しい技術とか製品を生み出すとか、そういうこういろんなことができるっていうのは京セラならではの強みかなと思います。なるほど、そこつながっていく、うん、こう新しいものを作っていく、まあ、柔軟性と技術力の高さとっていう、はい、ところなんですね。はい、分かりました。あとはこれだけはちょっと他のメーカーに負けないぞみたいなところは何かありますか。うん、そうですね、はい、先ほど紹介したトップシェアのセラミックパッケージでいうと、うん、光通信の分野が一番こう他の今負けないっていうところかなと思っていて、はい、やっぱり光通信が始まった時からこう通信メーカーさんと一緒になって京セラ技術を磨いてきたっていうところがあるので、うん、まあ、そうしたところでこう他のメーカーさんには負けないところかなと思ってます。分かりました、ありがとうございます。はい、では続いての質問いきましょうか。続いてこちらです。京セラの技術は私たちの生活をどう支えているんでしょうか、ということで、ものづくりを通して何か人の役に立ちたい、社会の役に立ちたいって思われて今ご覧になっている方も非常に多いと思うんですが、京セラさんはどうでしょうか、この生活を支えるという部分ではいかがですか。そうですね、もう
あらゆる部分を、あらゆる生活を支えていると言っても過言ではないかなと思っていて、はい